こんにちは、キースーさんです。今日も山の整備やっていきます。丸太の片付けは後回しにして、まだ片付けてなかったこの辺を先にきれいにしたいと思います。このカエデとかが邪魔になってきれいには刈り切れてなかったと思います。ということで、まずはカエデを処理して、その後大雑把に運んで、そして最後にもう一度草刈り機で刈ろうかなと思います。それでは枝を運んでいきます。遠くの奥の方に積んである場所が見えますかね。あそこまで運びます。手前の方の杉回りを買った時のやつ、ここに仮置きしてたんですよね。これも全部運んじゃいます。綺麗に仕上げるのは後にします。この真ん中あたりに積んでおいた竹や枝も同じところまで運びます。まだ切ってなかったつるがありました。忘れないうちに切っちゃいます。
これだけボロボロに小さくなったやつはもう踏んで終わりにしましょう。あと1箇所運びたいのがあるんですが、この杉を運ばないとちょっと邪魔ですね。この太さになるとさすがに重いです。疲れました。邪魔にならないところなのでこれでよしとします。さすがに奥まで歩く気力はありません。クスの木の裏のところに積みます。もう一踏ん張り、もう少し下まで運びます。杉の枝も下まで落とします。いやー、切り落としたとはいえまだ枯れていないので杉花粉がすごいですね。花粉症ではないので幸いですが、それでもこれだけ花粉まみれになったらくしゃみで始めたら止まらないような気がします。鼻水と花粉が止まらなくなりました。このクスノキの根玉もなんとか下に落としたいですね。いや、くしゃみがなんとか鼻をかんで少しまともになりました。さあ動くかどうか。お、いけますね。完全に起こしきればあとは転がすだけです。よし、来てくれました。だいたいちょうどいいところに転がってくれました。ここの杉も全部下まで下ろします。
の切り株が邪魔ですね。もう少し低くします。土手の途中のものを下まで下ろし切ります。できれば杉の枝はもう触りたくないんですが、かといって明日に回してまた同じくなるの嫌ですからね。ここはちょっと我慢して運び切ります。これはもう重くてこれ以上動かせませんね。今日はこのぐらいにしておきましょう。欅と楓を運び出せば山の中はすっかり終わりになります。では明日も頑張っていきましょう。最後までご視聴ありがとうございました。